皆さん、こんにちは。非常識な教室集客コンサルタント、高橋貴子です。本日のテーマは、心配ではなく信頼を送るということについてお話をしたいと思います。実はですね、先日横浜の方でですね、私の新刊の出版記念パーティーを終えまして、で、非常にたくさんの方に来ていただいて、大盛況だったんですけれども、私の出版記念パーティーはやはり、非常識ということで、通常の記念パーティーとはちょっと一線を画したプログラムになってまして、今回全国で、横浜を皮切りにですね、大きなところで言うと横浜、大阪、豊橋、函館っていう形でやっていくんですけれども、全ての会場で話す内容が違っていて、ゲストとか呼ぶ場合にもその内容も違っていて、もちろん私一人でやる、函館なんかは函館の蔦屋さんでやりますのでね、私一人でやるんですけれども、ただちょっと一風変わったセミナーになるのは間違いないんですが、そんな形で動いていくんですね。それで今回前半の方で横浜の方でセミナーやった部分でですね、一つは、出版社さん、私の担当出版社さんと、新刊を作るにあたっての裏話とかですね、どういうところに苦労してどういうふうに思って作っていったのかっていう、そういうディスカッションですね。で、私自身の体験談でですね、本当に欲しい人生を送るためにはどういう考えで動いていったらいいのかっていうことを、私一人と単独セミナーをやらせていただいて、で最後にですね、女性、企業女性の方の旦那さんと、家族とのですね、パートナーシップということをテーマにして、アゲマン理論アカデミーの代表理事の中村明さんと、そちらの上級インストラクターの高橋正臣さんですね、この2人をお招きして、パートナーシップのことについてお話をしました。で、なぜそういったパートナーシップっていうのが企業女性の場合には特に必要かっていうと、売上を伸ばすにしても、開業して頑張っていくにしてもですね、家族の理解がないとやはり難しいんですよね。特に企業当初っていう部分で言うと、そもそも反対されながら、要は家族に気兼ねをしながら、こそこそっていうわけじゃないんですけど、パーンとこう大きく堂々と家で仕事ができない、特に私の場合には自宅、教室開業の方がほとんどなので、自宅っていうことを考えるとですね、資金資本はいらないんですけれども、その分家族の理解がないとですね、例えば週末開催したいって言ってもご主人が寝ていたいのになんで教室やるんだとかね、そういう話とかも当然話し合いしなくてはいけませんし、家族との時間を過ごす上で仕事をやっているのを見ると、この時間は仕事しないでって言ったよねとかっていう話になったりとか、いろいろと自宅教室企業開業っていう部分でも結構いろいろ難しい点とかあったりしますね。で、今度は逆にそれがさらに順調になってくると、なってきたなりの悩みとかも出てきて、忙しくなる、旦那さんも仕事忙しい、家事どうするんだ、子供はどうするんだとか、そういった家庭内の協力の分担のせめぎ合いとかも出てきますし、あとはもっとさらに飛躍した場合にはですね、女性というか奥さんの方が旦那さんの収入を超えることも、サラリーマンとかだったりする場合には可能になるのが起業ということになります。その時に、旦那さんとの関係性がお金では奥さんの方が優位になる、その時との旦那さんとの関係性はありますよね。そこで変にへそを曲げられると、伸びようとするここを止められることになっちゃいますよね。でも本当はそうではなくて、どっちが稼ごうともそれは家として良くなっていくんだっていうことを共通認識で持ってない限りはうまくいきにくいっていうことがあって、そういうものをちょっと私自身も相談を受けたりとか、自分自身で経験したこともあったので、そのアゲマン理論って、名前はねあれですけれども、要はより良いパートナーシップを築いていくための考え方っていうものを提唱されている部分で、私も非常にお世話になった部分がありまして、今回ゲストスピーカーとして中村明さんを呼ばせていただいたんですね。で、反響はすごく大きくて、やはり旦那さんと話し合いは必要ですよねとか、ちょっとこういうふうに思ってたんですけど、それは私一人の独りよがりでしたとか、もっと
理解し合うっていうこと、まずそれやってなかったなって反省しました。今日から早速お話ししてみますって、私のところにも次々と私の生徒さんから連絡が入って、そういうきっかけになったのは嬉しいなというふうに思ったんです。なので、ちょっと前置きは長くなりましたけれども、パートナーシップがうまくいってるかいってないかっていうのは、売上が上がるか上がらないかっていう部分にも非常に大きく関わってくる内容ですし、特にこれから起業するっていう方にとっても、旦那さんとの話し合いがうまくいかないとですね、邪魔されちゃうんですよね。で、本人はもちろん旦那さん邪魔してるつもりじゃないんですけど、結果としてこちらが邪魔されてるっていうふうに思うような状態を作ってしまうと、せっかく頑張ろうとしてるところに水を差されてしまうので、パートナーシップをどう取るかっていうことと、こちら側がどういう気持ちを送ったらいいんだろうかっていうことで、本日のテーマですね、心配ではなく信頼を送るということをお話をしていきたいと思います。まずですね、この心配と信頼って似てるようでね、違うんですよね。これを気づかせてくれたのが、私、いろんなところにお仕事のパートナーさんいらっしゃるんですけれども、当時ですね、関西の方でご一緒に仕事をよくさせていただいてた方が、お仕事はもちろんできるんですけれども、そういったこう精神面を整えるっていうことも非常に重要視している方で、いろいろとお話しする上で非常にこう気づきと学びをさせてくれる方だったんですね。で、その方とお話をしている時に、確か東京にいらっしゃる時か何度か、そのシチュエーションは今一つ覚えてないんですけれども、ちょっと状況があまり良くないような状態で聞いていただくことになった、体調が良くなかったか、ちょっと細かいシチュエーション忘れちゃったんですけど、とにかくとても心配しています、どうぞ気をつけてっていうところでね、いらしてくださいっていう、その気をつけてっていう言葉は確かに遠方から来る方には普通によく使う言葉なんですけれども、その前に私は本当に心配だったんで、心配していますっていうのをそのまま言葉にして出してしまってお伝えしたんですね。そしたらその方に、高子さん、僕は大丈夫なので、心配っていう念を送らないでくださいって言われたんですよ。きつい言葉ではなく、本当に私の気持ちは汲んだ上で、要はその心配しているよっていう念を送ると、心配っていうオーラっていうか気がですね、あちらに飛ぶっていうことになるので、ああそっかと思って、分かりましたっていうことで、気をつけては全然大丈夫なんですけどね、お待ちしてます、楽しみに、お会いできるのを楽しみに待ってますっていうことで、言葉を言い換えてお伝えしました。その方は言霊っていうことも非常に重要視している方で、私自身も言霊っていうことを非常に重要視している方なので、言葉にして口に出したものっていうのが、それが命が宿るというか、言葉として、存在する形になるので、心配っていうと、そのどちらかというと、世の中的にはね、心配しているっていうと、こう、同情しているっていうか、本当に健康を気遣ってっていう時に使うことでもあるんですけれども、どちらかというとネガティブな内容になりますよね。その悪い状態にならないようにっていうのはあっても、そのこと自体を想像しているもの自体は心配っていうものになってしまうんですよね。だから送るのであれば、同じ念を送るのであれば信頼の方がいいということですね。だからこれっていうのは、今回のケースだけじゃなくてですもんね、あらゆるシーンにすごい応用できるなっていうふうに考えていて、例えば子育てでも、私が私のクライアントさんとかとお話しする上でもですね、全部役に立っている内容になります。で、具体的に言うと、じゃあどういうことなのかっていうと、例えば私が私のクライアントさんに対して、お話をする時にですね、心配ってほとんど送ったことがないっていうか、言ったことがないっていうことですね。なぜならば、その方の力を私自身が、本人がまだこう、不承不承というか、どうかな、私できるのかなっていうふうに不安に思っていたとしても、私はできると信じている信頼を送ることにしているんですね。具体的にどういう会話になるかっていうと、いや私それで
きるかどうかちょっと自信がないんですっていうふうに言った人がいたとします。そうすると自信がないという言葉を自分に聞かせることになるので本当に自信がなくなっていっちゃうんですよね、その方って。あの脳の仕組みです。それは口に出した通りに脳はその環境を作ろうとするので自信がないというふうに 言い切ると自信がない状況を作っていってしまうので、そうすると私が彼女に伝えるのは自分で自分のことは最低信じてあげないといけないって言って、だから自信がないっていう言葉は使わない方がいいっていう。だから本当は心の中でちょっとドキドキしていたとしても口には出さない、ドキドキしているけどやりますとか頑張りますとか、それが叶うような方向の言葉を使う方がいいんですよね。そしてじゃあ私はどうなのかっていうと、まあ、例えばそれをやってもらうっていうことを決めた場合にですね、いやできるでしょうっていうふうによく言います。え、なんでできないと思うのとか、私自身がすごくそのことを信じているっていうことを必ず伝えるようにしていて、本人が自分で自信を持ってもらえるように、促すっていうか、そういう環境を作るっていうことをですね、考えてやっていたりするんです。ですから私はその人の力を信じているし、だからできるでしょっていうのをよく言います。でこれはクライアントさんから逆によく言われるんですけど、先生にできるでしょって言われたからできるんだと思ってやりましたっていう方結構多くてですね、でできるんだと思ってやるとやっぱりできちゃうんですよね。だから私は心配しているっていう言葉はほとんど伝えたことがないですね。できるよねっていう割と断定系言い切り系ですよね。できない気がするって言ってる人に関して特に、まあ、本当にできなさそうだったらね、ちょっとさすがにどうかなと思う。それでもできないよねとは言いませんね。できるよねってやっぱり言います。うん、だからそうすると、まあ、ご本人もできるよねっていう言葉として受け取るので結果できていくことになるんですね。だから心配ではなく信頼を送るっていうのはそういうことになります。でこれはビジネスだけではなく、おそらく私は子供を育てたことはありませんが、子育てとかそのあたりにもきっとね応用できるんじゃないかと思ってるんですよ。どういう状態かっていうと、例えば何かお子さんがねこう新しいことをチャレンジしようとしているとするじゃないですか。でその時にえ本当に何とかちゃんできるの大丈夫っていうこの心配を送っちゃうと、心配っていうやっぱり念が送られるのでその念に囲まれちゃうんですね、子供は。だからできるのっていうできるのっていうオーラに包まれちゃうっていうことです。だとしたらせめて親はその子がチャレンジしようとしてるんだったら逆に大丈夫大丈夫できるできるって多分言ってあげた方がいい。ご本人、まあ、本人も不安に持ってるかどうか分かんないけど、まあ、チャレンジするって決めてるのであればきっと前向きにやろうと思ってると思うんですよね。だからそこで大丈夫本当にとかそういうことは言わない方がいい。うん頑張ってねとかできるできるとか多分そっちでいいですね。学校の試験とかもね多分そういう部分になったり、まあ、受験とかいろいろそういう部分でね親御さんはきっとその頑張ってねとかで大丈夫よっていう言葉は伝えてるのかもしれないですけれども、もう少し小さいレベルとかだと、忘れ物は持った大丈夫とかね多分心配なんですけども、薬は持った、これは持った何はしたこういうのっていうふうにこう次々に自分が思い当たる不安とか、きっとその方が忘れ物がなくていいよねっていうのをついつい口に出してしまう心配を多分送ることになっちゃうんですけれども、心配された方は自分はそんなに信じられてないのかなっていうか任されてないのかなっていうふうに子供としてもね自分大丈夫っていうふうに思われて、地図は見た何をしたハンカチ持ったとかよくなんかあるじゃないですか、そういう会話。だからそれを言ってしまうと、自分はそういうふうにできないと思われてるっていう心配をその言われた方は受け取ってしまうんですよね。だったら大丈夫大丈夫っていうところで任せる、ないしは
まあ何も言わないかですね。その子がそういうふうに思って、例えば遠足とかありましたかね、昔準備とかって言って、なんか遠足のしおりとかもらって物詰めていくじゃないですか。あれもだから変わって詰めてあげちゃいけないですよね。やっぱり私も自分でしおり見ながらね、詰めていきますけれども、忘れ物したら困るの自分なんで入ってなかったっつったら自分で詰めたので、自分で、あ、じゃあ次回は気をつけようっていう、やっぱりその学びの機会を取ってしまってはいけないというふうに思います。だからこれは子どもだけじゃなくて、ビジネスパートナーもそうだし、生徒さんに対してもそうですね。私はその改善案は言います。例えばクライアントさんがこういうものを出してきてっていう、これはなんでこういうことになってるのかな、それっていうのが、本当に呼びたいお客さんにどうすれば伝わると思ってるとか、気づきを与えるための質問は繰り返しますけれども、それできると思わないな私とかっていう言い方はしないですね。お客様本位でどういうサービスを展開するかっていうのは考えてほしいから、考えてねっていうことは言いますけれどもね。でそれをまたさらに実行する上で、本当に集まるんですかねとかっていう言い方をする方がたまにいらっしゃるんですけれども、まあまず自分が集まらないって思ってんだったら集まんないよねっていうふうに言います。自分が集まんないような不安があるような企画をお客さんに出すのって言って、だったらもうこれ絶対楽しいし、これやったらみんな幸せになるよね、楽しいよねっていう、そこまで企画をきちんとじゃあ練り上げてからやってくださいとかってよく言います。だから不安の要素っていうのは口に出せばその通りになっていきますし、いや大丈夫絶対、だってこんなにいい企画だもんって自分が信じれば、そのオーラ言霊はブログだろうが動画だろうがいろんな媒体ににじみ出て伝わっていっちゃうんですよね。だからスタート時点で、まあ、よく私が言ってるのは、いや自信がないと思うような企画だったら外に出さないでくださいって言って、100% 自信があって、まあ、こんないいものやらない方がおかしいぐらいのところまで、自信を持って作り込んでほしいっていうのはよく言います。そうすると例えば問い合わせ問答の中で、自信がないもの出すのって私が言うと、いやそんなことはありませんとかってね言います。これはこういうこういう思いを持ってこう作ってるんですとかって言い切ったら、じゃあその思いそのまま伝えればいいじゃないですか、だったら集まりますよ、私お伝えしています。だから集客っていうのは当然やってみなくちゃわからないっていう不安との兼ね合いになるのはね、もちろんわかるんですよ。 だけど私のスタンスはやってみなくてはわからないっていうことです。確率論としてコンサルタントですから、なるべく成功確率が高い方法、過去の経験とクライアントさんの成功事例からですね、弾き出した方向性はお伝えします。だけれども全ての業種業態が全部 100% 成功するわけではありません。その方の持っているスキル、その方のいらっしゃる環境、時流、こんなのが全部入ってくるので、毎回毎回どうなのかっていうの、ただ成功確率は高いものをお伝えしています。それは経験値になります。そうすると、まあ、それをもってしてやろうっていう決めるときに、まず最初のご本人の気持ちがですね、成功する前提で動くのかどうかなって思いながら動くのでは、伝える文章の熱量とかが全然変わってきてしまうので、最低でも自分は、ご自身は自分のその内容はいいとかは信じてほしいし、当然私もそのクライアントさんに対して信じてるっていうことですね。それはうまくいく、まあ、うまくいく案を授けてるんで、うまくいくとこっちは思ってるんですよ。いや、それでももし仮にうまくいかなかったとしても、修正すればいいだけのことなんで、動かないことにはどうしようもない。しかも動くのであればやっぱり一回でガーッと集客できてしまった方が楽なので、その時の熱量は本気モードでやっぱりやった方がいいと思ってるんです。だからいまいち不安があるぐらいだったら、不安を潰した状態の企画を作るっていう方がいいと思います。ですので私自身も心配ではなく信頼を送るということをしているように、教室をやってる先生ご自身も自分に対して心配ではなく信頼を送ってほしいんですよね。
そうするとですね、かなり状況が変わってきて、自分の思った通りに進んでいく可能性がとても高いです。だから、いろんなシーンにこの考え方は応用できます。人を心配するのではなく、応援した方がいいです。応援っていうオーラが後押しになるからです。なので、そういうちょっと人のことを心配してしまう癖がある人は、むしろその人がマイナスの方に向かうっていうわけじゃないですけど、少し力を削ぐ方向に、手伝ってしまう可能性があるので、だったら応援のエールを送った方がいい。これ言葉の癖なので、言いそうになったら「あっ」とかって思って直さないと、結構喋っちゃってます。そういう方は、癖がある方は、そういう心配癖がある方は、心配の言葉ばっかりよく言う方が多いので、これはすぐにできるものではないので、気づいた時にちょっとずつちょっとずつ直していくと、もうそういう言葉でしか出なくなるので、周りにいる人が、あなたの周りにいる人がみんな幸せになってきます。信頼を送っていれば、心配じゃなくて信頼の方ですね。なので、そういう人になっていくと、自分自身も信頼されるし、助けてもらえる、応援してもらえるっていうタイプの人に変わっていくので、ぜひ、そんな思考法も手に入れてみていただければというふうに思います。それでは。